レスさん、そのか。どうも、つみです。ゆうきん、こちゃん。ということで、今日はスタジオジブリ最新作、君たちはどう生きるかを見に来ました。イエーイ、楽しみ。ドキドキワクワク見ていきたいと思います。見に来ます。じゃじゃじゃ、映画のお供、ポップコーンとかね、飲み物とかをゲットしました。イエーイ。このポップコーンは包みのやつですか？これさ、こう思ってた5倍ぐらい。何や、前回のこれはダブル明太マヨ風味のやつです。いいな、3日ぐらいで分ける。行ってきます。はい、ゲットで見てきました。イエーイ。お家に帰ってね、みんなで感想を伝えたいと思います。はい、では感想を語りタイムいきますか。はい、どうでした、くーちゃん。え、なんか、うん、まずあんまネタバレになるからあんま言えないんですけど、そうですね、うん、初めの始まり方が、うん、こんな感じで始まるんやみたいな、はいはいはい、そうっていうのも衝撃やったし、うん、こう見ていくにつれて、うん、こうみんなのこうキャラクターの、うん、こう愛とか、うん、あ悲しいとか、うん、嬉しいとか、うん、あこの人好きだなとか、うん、こういうそういう気持ちが、はいうん、予想しながらも見れるし、うん、あ今こう考えてるのかなとか思いながら見るのもなんか感情移入しちゃって、うん、あーってめっちゃ何回もなった。おあそう、主人公にってこと？あそうそうそう、なるほどな。なった、うん、ほのちゃんは？ほのかは、うん、まあ一言で言うとなんかもう物語ってよりかはなんか世界観を感じたみたいな、感じたみたいな感じでしたね。でなんかその今までの結構そのジブリ作品の集大成っていうか、いろんな要素が詰め込まれてたのがやっぱりそのジブリのファンの方からしたらこのシーンあのオマージュかなとか、なんかそういうところがところどころ見えて強かったなって思ったのと、あとはまあその絵のそのそれこそ最初の映像のタッチ、絵のタッチがなんかおーみたいな、おーみたいなって、そうザワザワザワみたいになったりだとか、なんですかね、いやでもすごいすごかったって感じでした。はいはい、ちょっとあの言い忘れてたんやけど、あなんでしょう。えなんか全体を通してすごいこう考えさせられる映画やった。はいはいはい、何考えた、え何考えたか。ネタバレにならないけど何考えたか。えなんかこうまあこの人はこういう気持ちなんかなって予想しながらと同時に、こうなんていうの、こう自分にさ置き換えて見て、なんか自分やったらこうなとか、そういう風に考えながら見てたのもあった。ほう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 、あったね。そのなんかいろんなその集大成ってほのちゃんが言ってたけど、これをあのなんかあそうなんかなって思ったのがあって、だからちょっとみんなにはちょっともう見に行ったって方いらっしゃるかもしれないんですけど、ちょっとそれを見に行く前に見てたら面白いんじゃないかって思う作品が、あ他の作品が、あなるほどね、うん、一番最初に思ったのが、あの千と千尋の神隠し、めっちゃ分かる、これと、あともののけ姫、思ったみちゃん、とハードの動く次第、はいはいはい、かな、うんうんうん、あとなんか、うん、これそうかもって思ってたりますか、ね、あと一番最初は蛍の墓感があるなと思いながら、ああ言われてみればそうかも、あとは崖の上のポニョの感じもありました、本の中では、あったあった、なんかあの不思議なあのあんまり言えないですけど、そう不思議なのがいっぱいあんな感じで、そんな感じで、でほのかは、なんかそのさジブリ飯がねやっぱ今回いやー最高でした ね、そそられるものばかりですね、うんうん、なんかその、うん、ちょっとあんまり言えないですけど食べ方が確かにそのポニョの作品っぽかった、そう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 、はい、そうそうだなって思ったのが、うん、まずね、はいはいはい、ちょっと結構いろいろあったんですけども、うんうん、そのなんか最初にあこれって思ったのがまずそれでしたね、あれとかこれとかざっくりねとあとその映画のタイトルに生きるっていうタイトルもその文字があると思うんですけど、なんかその最初の場面から息遣いが結構なんか描写的になんか強調されているのかなっていう風に感じて、なんかすごいなんかそこを結構注目して見ちゃいました私。わあすごい新しい着眼点、なんかそのはぁっていう息とかにもそのなんか生きているっていうそのなんかこの胸の動きとかそういうのを見てなんかそうい
のかなって、うん、すごい感じながら見ていました。あ、なるほどね、すごい結構ね、あの、あんまりね、本当あれなんですけど、なんかその息遣いがあのクリアに聞こえるというか、その映画館の中でだからその強めに描写されてるここなんかなっていうふうに思いました。すごい気づかんかった。いや、なんかそこまで気づいてなかった、うん、あ、すごい、なるほどね。その生きてるっていうところもあるし、うん、新たな命とかその命の愛とか、あ、そうやな、うん、確かにと、ね、うん、そういうところもね、考えさせられる作品だったなと、うん、それが言いたかったなんかいっぱい詰まってましたよね、うん、感情が、うん、なんか、うん、そうそう、不安になるところもあるし、うん、怖いなって思うシーンもあったら、うん、可愛いなってほっこり和むシーンもあるし、悲しいし、なんか感情が結構忙しかった気がします、うん、見てて、うん、あとショートでも言ったんですけど、うん、なんかジブリの作品ってめちゃめちゃ自然が綺麗で、うん、はい、あ、そうね、うん、その緑も綺麗だし、うんうん、今回の水辺とかもあって、 あ、そうね、うん、あとは生き物たちですね、うん、もうすごい綺麗で、うん、すごいなんか見どころやなって思いました、うん、確かに、うん、そうなんですよ、うん、あとなんかさ、これはこの作品限定の話じゃないけど、うん、ジブリで好きなのがあのさ、涙とか汗とかの、うん、あの表現がすごい好きなんですよ、うん、結構大粒でなんかいろいろ表現されるじゃないですか、うん、あれ見るたびにあーってなって嬉しい嬉しい、そう、でも分かる、分かる、そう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 、あれが好きなんです、中でこの映画の中でも、まあ、あの、まあまあまあ、あの、当たりなかったりそうそうかもしれないんですけど、うん、なんか、うん、その今それ聞いて、うん、なんていうの、自分がこう感情移入したポイントもそこやったかも、うん、あ、その、うん、そう、それに釣られてみたいな、そうそうそう、うん、やし、うん、なんか印象的やなって思ったのが、ところどころにめっちゃ長く描写されてたわけじゃなかったんやけど、うん、なんかその登場人物の顔がアップになってた瞬間とか、うん、こう背中とか後ろ姿でこう何かを感じる描写とかがなんかあったような気がして、あ、ここめっちゃっぽいなとか、あ、今こう考えてんかなとか、めちゃめちゃ予想しながら見てた、へー、そう、今もあった、なんかね、あ、これ言っていいかわからないけど、何何何最初の頃はそのちょっと主人公が言葉少なめなんですよ、あ、はいはいはい、だからそう、今これ何思ってんねやろっていうのをいっぱい考えちゃった、うんうん、確かにその主人公の行動に対してこう結構謎があるじゃないけど、うんうん、とかもありましたもんね、はいはい、そう、なんかなんで今それしたみたいな、なんか思うしが結構いっぱいあって、うん、その主人公に限らずなんですけど、うんうん、でもそれがちゃんとあったから、あ、そういう感情やったのかなとかのシーンがいっぱい出てきて、あ、なるほどなってなったとこはありました、うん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 、やし見ててさ、うんうん、あ、これがこう繋がったんやなみたいな、はいはいはい、そう、最後なんていう回収するじゃないけど、なんかいろいろあったりなかったりするわけなんですよあるんですよあるんですよ、だからそういうところもね、こう、うん、伏線的なものも、うん、あ、これこうなんかなとか考えながら見るとより面白いのかなと思いますね、うん、はい、確かになんか、あ、そうやったんかっていうのも結構楽しいポイントの一つです、そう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 、え、そう、だからほのか、うん、あの一回じゃちょっと理解できないところもたくさんあったんですよ、ほのか、だから、うん、こうなんかなって一回見て思って、もう一回理解した上で見に行って、あ、なるほどね、っていうのをしたいなって思いました。こうやったんかって思いながらね、もう一回見るのも、そうそう。はい、ということで今回は君たちはどう生きるかの感想について話していきました。ぜひね、皆さんも見に行ってみてください。そしてぜひコメントで感想とか待ってます。では、次回の動画もお楽しみに。